真ん中ぐらいかな。大丈夫。はい、大丈夫です。もう何かをやらかすっていうのはよくわかる。どのあたりがいいですか？どのあたりがいい？いや、どこでもいいです。撮影しやすいところ。はい。これちょっと間空いていこう。まあ割とこっちに近い方がいい。詰めてた方がいいですよね。うん、じゃあ足りる方がいいのね。そうですね。ここはする？あ、そのまま続きやりましょうか。このまま続きやりましょうか。はい。わかりました。で、あの辺ちょっと深いから気をつけた方がいい。はい。わかりました。こうで。はい。美味しいんだと思います。何列やるかな？今キュウさん4。あ、いや、もうやりたい、あの列、手の届くあれで。だったらそのまま4ずっとやっていきます。4いける？はい、大丈夫だと思います。この中に入るのがまず初体験。え、どういう、これでも苗を踏まないようにしていかないといけない。そう、間をね、ちょうど間を。そうですよね。よいしょ。え、うん、ごめん。そっか、奥のか。で、今、これか。あ、田植えで、田植え女子。もしかして、説明すでに私、失礼なんていうの。何を思ってよって言う名前は。もう足が抜けないんだよ。よし、じゃあ行きましょう。なんだろう、ちょっと感動するのは、これがあのお米になると思ったらちょっと感動もするんですけど、ね、はい。これがあの番組の企画で、あの去年送ってもらったスキューさんのお米を使わせてもらって。あ、本当ですか？はい、そうなんですよ。あのゲームに勝った人だけ、うん、あの飯が食えるっていう。なるほどね。そうなんですよ。で、最後の最後まで食べれなかったのが私です。そうか、はい、勝てなかったの。勝てなかったですね。痛そうだけど、グリってやって大丈夫。絶対これ痛いよ。これすごい。何を、いや、足が抜けなくなるんで。あ、すごい。そういうリズミカルになれたらいいな。うん、なんか早い人はね、はい、なんかもうこっちの手でもう取るやつをこうなんかこう選んでて、ストンストンって昔の。なるほど。あ、これすごい、こんなにドロって抵抗やっぱりあるんだな。はい。